はい、ということで先ほど中継は終了したんですが、はい、YouTube 編ということで、はい、プロ野球チップスの回避動画を撮ります。 YouTuber っぽい。一番嬉しくない。野球大好き。よっしゃ。なんか毎回すいませんね、僕が出るたびにこう、はい、YouTube 毎回買ってきてもらって、すいません、袖の下でございます、ニコプラ。ありがとうございます。はい、さあ早速開けてみ、はい、いきましょうか。はい、だからこれじゃあベイスター出たらちゃんと俺にちょうだい。おっす、うん、おい、ワクワクすんなー。おい。これ葛西が知ってる選手が出たらそれはそれですごい。そうね、この人知ってるみたいなのがあるよね。ライオンズなら秋山か石毛、秋山。いつの時代だ。ジャイアンツならロー名手狙いで、はい、陽明手みたいな感じじゃん。ロー名手。あ、そうだ、陽明手みたいな。開けますか。さあ開けれる。俺も開けちゃったよ。情報化しちゃった。大丈夫です。酔っ払ったキーを。カリスマ酔っ払っております。リブル選手は中日ファンですもんね。中日ファンです。はい、はい、じゃあ A クラスですか。うるせえ。あれあれじゃねえよ。あれ4位に抜かれて4位に転落したよ。え、全部で何チームいるんだよ。え、セリーグ6チーム、パリーグ6チーム、あー全12チーム、はい、6チームあるうちの4位だから、うん、開きました。さあ、笠井選手ニコニコしてますが、はい、いきますか、はい、せーのでいきますか。せーの、せーの、イエーザン、はい、イエー、出ちゃった。中日ドラゴン、おお、あ、広島が多いですか。広島、中山、広島、イーグルス、中村、あ、あれ、あ、田中か。これは結構、はい、いい人。これ鈴木大地ってこれロッテに対して、あ、そうだそうだ、うん、分かんねえよ。出たよ中日、岡田。あ、岡田、あ、岡田、なんでわーってなんでわーって。今年ちょっとパッとしなかった。自分たちは鈴木誠也と糸井。めっちゃいいじゃん、はい、両方いい。めっちゃいいじゃん、はい、あ、これもいいよ。あ、そうだ、中村、田中、あ、いいっすね、中村、田中康生。キラキラとかじゃないよ、これ。キラキラじゃないけど、ヘッドとかじゃないけど大丈夫。でもちゃんとレギュラークラスのいい選手。ゲームだと嬉しいやつですね、うん、はい、野球ゲーム。ポテチはじゃあポテチ、はい、それから夕飯ね。はい、あの、牛乳で茹でて、牛乳で茹でて、はい、ポテチ。これ何が面白いの。え、これチーム編成とか考えるんですよね。これで僕らのベイスターズのやつが出たら、はい、ベイスターズのメンバーだけでこうチームを作れる、うん、でこうポジション順に並べてニヤニヤしてるだけです。へー、たまにキラキラとか、あとあの、うん、送るとサイン入りのやつが、はあ、直筆じゃないけどね、直筆じゃないけど、ね、サイン入りのやつが送られてきたりとかなんですけど、そういうのを実際自分で試すじゃないですか。でこういうのだったらやっぱファンは嬉しいなっていうのが分かるから、それをプロレスファンに、さすがでございます、同じようなことをしたいわけですよ、はい、うん、なるほど、はい、リベル選手はそれどう楽しむんですか。僕はただ見るだけです。鑑賞だけです。鑑賞、裏面に書いてあるやつはね、これ全部読んで、あ、でもね、結構ね、メーカーのコメントとかも面白かったりしますもんね。あ、そうそうそう、うん、そういうことね、うん、全く興味ない。はい、笠井選手、どうされましたか。え、なんですか、これ、オチはどうつけるんですか。オチは、何ですか、オチがどうなるのと思いますか。オチはどうつけるのか。オチ、俺はプロ野球は好きじゃねえんだよ。お、なあ、はい、お、何が好きじゃん。最近はね、でも YouTube で、あのなんだっけ、フィジークの選手とか、若いフィジークの選手、フィジークフィットですよね。あのボディービルとはまた違った、違う、ちょっと洗練されたね、あ、選手の動画を見るのが好き。へえ、はい、リブル選手 YouTube は、僕は最近はちょっと体でかくしたいっていうのがあって、うん、山本義之先生の動画を見てちょっと、ね、勉強します。実践します。YouTube は、いや、特に見ない。あの昔、あ、いや、
見てますね。何見てますか？あの今日の試合、昔で言うプロ野球ニュースみたいなの、あのベイスターズが勝った日だけ、はい、ベイスターズ の, あの勝ったやつのスポーツニュースかなんかが特集されたやつがあるんですよ、はいはい、今日のニュース、はい、それ見てます。野球に戻りましたね。負けた日は見てない、はいはい、野球に戻りました、はい、すみません、はい、さあこれどうやって締めるんでしょうかね。はい、はい、あ、わかった。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。おお、そういうのがある。はい、以上ニコプロ YouTube でした。